ウェブエンジニアコース7番の長谷が位置情報を用いた写真表示アプリの開発についてお話ししたいと思います。よろしくお願いします。さて、僕ちょっと今回位置情報を用いた写真っていうことで、どういうことをやりたいかと言いますと、ちょっと皆さんこういうことありませんか？以前行ったレストランの写真を見ていて美味しかったなとか思って、でも写真だけやったらここどこら辺やったろうかって思うことってありませんか？僕は結構そういうことはあります。他にも旅先で撮った写真、友達に見せてここええやろうっていう話をしてました。でもじゃあ僕行きたいな、どこなのって言われて、あれどこやっけって、大体あそこら辺なんやけどなっていうことだけは思い出せるかと思います。だけど細かい説明までには至らないと思います。それで、こういう地図上に写真を表示させるというアプリを開発したいなと考えました。過去に類似サービスっていうものがありました。これちょっと、インスタグラムで過去にあったサービスなんですけど、地図上に写真を表示するというアプリなんですけど、今現状は、インスタグラムは開発を中止して写真の方に専念するということで、ないんですけど、僕はこういう感じのものをやりたいかなと思って、これを参考にしながら作りました。何をやりたいかって言いますと、まず1つ目に地図上に写真を表示させたいということで、これは、Mac の標準についている写真というアプリなんですけど、それで写真を表示させますと、このように、これは摂津本山駅で撮った写真なんですけど、こういう感じで写真が地図上の上に表示されるようになります。これに近いものを作りたいと思いました。2つ目に、何か共有機能をつけたいなと思いました。これで、要は写真を共有したいなと思って、今回は iCloud にある共有機能というものを使いました。これで、セキュリティとかの方は、Apple の方のセキュリティなんで、ある程度安心を持って使えるんじゃないかと僕は考えました。簡単に今まで言った話で簡単に言いますと、これで、オンライン上にある共有アルバムを、スマホ内のストレージに写真を保存します。それを写真上にあるデータ、EXIF ファイルの中身を読み込んで、アプリ上の地図で表示させるということにしました。そうすることによって、写真をいちいちネットワークにアクセスしてサーバーにある写真を読み込むっていう時間をだいぶ省けるようにはなりました。じゃあ今何ができるようになったかと言いますと、このように、写真を簡単にサムネイルにして表示することができました。次にタップすると大まかに写真の名前と位置の情報について出ます。拡大するとこのように表示されるんですけど、まず JPEG の名前、下には大体大まかなこれはもともと表示されていたのは経度緯度の情報なんですけど、皆さん経度と緯度の表示だったら、例えば東経135度緯度何度って言われて、じゃあどこって答えれる人って相当少ないと思います。それやったら簡単に大まかな位置で調整した方がいいんじゃないかと思って、今回大体 C という、市区町村の C で表示するようにしました。これによって簡単に神戸で撮った写真とか大阪で撮った写真とか他でどこで撮ったっていうのは簡単に見分けがつくんじゃないかと思いました。今回開発で分かったことなんですけど、もともと検索機能っていうものをつけようと思ってたんですけど、この検索機能が市区町村で検索するんではなく、経度緯度っていうもので検索する仕様検索するということになってしまったんで、ちょっとそれじゃ不便かなと思って、C の単位までプラスだけして、それをフォルダごとに表示するっていうことにしました。それによって、神戸で撮った写真、大阪で撮った写真、京都とかでも撮った写真っていう感じで表示することができるようになりました。今回、簡単にまとめて言いますと、今回サーバーを使わないで、写真のサーバーを使わずにアプリ上、ストレージ内に保存している写真を読み込んで、読み込みが早く地図上で表示できるっていう利点があること、あとは市とか町の単位で表示するっていうことで、簡単に表示が、簡単に見分けがつくっていう点があるってこと、あと iCloud っていうものを使いまして写真の共有を使うと、
友達とか一定の人には、位置情報ついてるのやっぱり大まかに例えばツイッターとかで位置情報の写真とかつきますと見られたくないこともあると思うんで、まあ、指定の友達とかに選ぶことができます。ちょっと簡単にちょっと動くものっていうものを見せようと思います。デモをしたいと思います。ちょっと今回はちょっとサンプルにフォルダを作りました。これで、まあ、3枚だけなんですけど、今回は写真を共有フォルダに保存しました。今回は大阪と神戸と摂本山駅の写真を使いました。これで、例えば友達に今度遊びに友達の例えば地方に住んでる友達が僕ちょっと神戸遊びに行こうと思ってるんだけどどこ行けばいいんかなっていう時に使えるんかなと思います。これをアプリで読み込みますとこのような形で簡単になんですけど、こういう形で地名と、じゃあ写真と地名が出ます。で写真をよく見ると大体これハーバーランドで撮った写真なんですけど、ほぼほぼ位置は問題なく表示できていると分かります。これで要は友達遠方から来る友達にここ行った方がいいよって勧めることが簡単になるのではないかなと考えております。今回発表は、以上となります。はい、ありがとうございました。それではただいまの発表に対して質疑に移りたいと思います。質問、ご意見、コメント等ございましたら挙手にてお願いいたします。はい。方についての質問なんですけれども、はい、例えば同じ場所で写真を100枚、200枚で撮った時ってその地図上で重なって全部表示されるんですか？一応ちょっと今回枚数少なく表示してるんですけど、一応ここのサムネイルの角に何枚っていう枚数が表示されてそれで一番最新の写真が表示されるようにはなっています。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。ございますでしょうか。はい、似たようなものかどうかわからないですけど、例えば Google フォトっていうアプリを使ったら、同じ場所で撮った、写真からスライドショーみたいなのを、自動的に生成してくれるというものがあったりします。あとリアルプレイヤーも同じような機能があるんですけど、それらはおそらく位置情報をある程度取ってるんじゃないのかなと。大阪市でとかいうのがたまに出て提案が出てきてるんですけれども、これはさっきご質問なので同じ場所で何枚か複数取った場合、そこからさらなるサービスに発展するというのはどういったことを、計画でもいいですし、今のアイデアベースでありますか？ちょっと僕の考えですと、例えばシーズンとか季節時期に合わせて表示するものを変えていくのも面白いと思っています。例えばですけど神戸でなんか日本イベントって言いますとルミナリエとかの時期になるとここら辺のエリアはこういう感じの写真が撮れますよとかっていう表示に切り替えたりするのも面白いかなって僕は思っています。何かございますでしょうか？じゃあ、少し早いですけれども、以上で発表を終わりたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。